コマーシャルとはニュース E ラインです。次は皆さんからいただいたお便り情報をもとに取材するニュース E ラインです。はい、今回はこんなお便りをいただきました。はい、昨年ルミナリエ応援歌でお世話になりました神戸の歌うたい石田博之です。5月16日日曜日神戸祭りに出演することが決まりました。その神戸祭りをイメージして書いたパレードという曲をお送りさせていただきます。当日はこの歌を歌いますのでぜひ一度聴いてみてください。今後とも応援よろしくお願いします。どんな曲か聴いてみたいということで、はい、早速取材に伺いました。神戸在住のミュージシャン石田博之さんです。自称神戸の歌うたい。去年大学を卒業しミュージシャンとして出発したばかりの23歳です。六甲山にピクニックに行くっていうテーマの歌とか有馬温泉に行く歌とかいろいろと、まあ、神戸にちなんだ曲が結構たくさんありますね。神戸にはいろんないいところがあるんだっていうのを知ってもらって、でますます神戸を自分たちで盛り上げていけるような、そういうふうに自分の街を愛せるような歌っていうのをどんどん作っていきたいなと思ってますね。生まれ育った街をもっと盛り上げたいということで石田さんが神戸祭りのイメージソングを作りました。曲名はパレード。神戸祭りといえば、そう、なんといってもサンバのパレードですよね。石田さんの新曲パレードはサンバチームをイメージして明るいポップスに仕上げられています。この春石田さんは神戸祭りを PR するキャラバン隊に参加して神戸市内を回り CD500 枚を配りました。神戸祭りの当日は石田さんがこの曲を歌って観客をパレードに引っ張り込みます。もう目の合った人は誰でも踊りの輪に寄ろうっていう、そういうテーマで作った歌なんで、そのパレードっていう歌を当日聴いた人たちに心をワクワクと踊ってもらって、でもう自分を解放してもう思いっきり楽しんでもらいたいですね。神戸祭りでは16日に三宮の特設ステージで石田さんの歌を聴くことができます。毎年見るだけの皆さん、今年はサンバの踊りとこの曲に誘われてパレードに参加するのもいいかもしれませんね。明日から3日間開催の神戸祭り、この曲はノリがいいですからね、テンポで、石田さん、神戸からの発信これからも続けてください。ありがとうございました。